まだかな。まだかな。まだかな。もうお風呂入りました。あとは寝るだけです。早く帰ってきてください。おかえり。キュー。寂しかった。寂しかった。寂しかった。 ねえ、何もなかった？何もされてない？体触られたりとか、告白されたりとかしてない？大丈夫？本当に大丈夫？ よかった。あのね、やっぱりさ、同窓会行くなとか言えなかったけどさ、やっぱり男の人もいるわけでしょ？しかも、僕の知らない高校時代の君を知ってる男たちがいっぱい。なんか、待ってる間にいろいろ考えちゃって、すっごい嫉妬しちゃった。それにほら、僕の彼女こんなに可愛いし、しかも今日はいつもより服もおしゃれだし、絶対声かけられてるだろうなって。高校の時は全然言ってこなかった男とかも、綺麗な君を見てドキドキしちゃってんじゃないかなって。やだ。僕の彼女だもん。ねえ、好き。好きだよ。チューして。二次会出ないで。帰ってきてくれてありがとう。めちゃくちゃ偉いよ。でも、ちょっとお酒臭い。ねえ、僕、君が同窓会行ってる間、すごい寂しかったの。お店まで迎えに行こうかって思ったぐらい。行けばよかったかな。で、同級生の男たちの前で、こいつ俺の女だから手を出すなよ。みたいなのすればよかったかな。笑わないでよ。キャラじゃない？まあ、そうだけどさ。でも、この髪の毛も、ほっぺたも、この綺麗な目も、耳も、鼻も、唇も、全部僕のものでしょう。 え？私の？うるさい。僕のだ。君は僕の。僕だけの。言ったよね、付き合う前に。僕、独占欲強いって。あと、寂しがり屋だって。あと、甘えん坊？ だから、ちゃんと僕のことだけ見てて。
わかった？他の人のことなんて見ないで。ねえ、好き？本当に？僕も好き。誰よりも好きだよ。いなくなっちゃやだよ。